ほど喉乾いてたんだね、さすがに。昨日の夜から一人だったのかな。お母さん帰ってきたらガツンと言ってんだよ。ひどいにゃ、死ぬかと思ったにゃ。出してあげるから、それ。明日ちゃんと子猫ちゃん用のあげるね。よしよし。もういいの？警戒心なくこんなに追っかけてくっついてくる子初めて見たもん。やばかったんだね。肉球まん丸だね。